災報知器が鳴らないように。三浦、はい。勝手に CM ソング作りのお題ください。じゃあお題は火災報知器。火災報知器。火災報知器で曲作ってみまーす。火災報知器か。完成しました。聴いてください。サイパームで火災報知器。火災報知器が鳴らないように気をつけていこう。気をつけていこう。煙がなるべく立たないように火は使わないでおこう。